エンタメは生きるモチベーション、エンタメウォッチャーの今なにです。今日もご覧いただきありがとうございます。さあ、 WBC も日本優勝で終わり、いい感じで3月も終わろうとしていますね。1月期ドラマも最終回を迎えましたね。皆さんはどのドラマが好きでしたか？私はもうダントツでブラッシュアップライフでしたね。まあこれは完全にドラマ始まる前には予測できなかったですね。ということで、2023年4月期もいよいよ新ドラマの情報が出揃ったということで、基本ゴールデンプライム帯のドラマを16番組紹介したいと思います。まあ深夜ドラマもいくつか入れちゃっていますが、4月期も前情報段階では各局魅力的なドラマが揃っているようです。曜日順にまず注目の16作品の説明をしていきますね。それではいきます。まずはこちら、月曜9時、4月10日スタートのフジテレビ教場ゼロ。木村拓哉の教場シリーズが連ドラ化、新人刑事の指導官時代を描くということで、脚本は踊る大捜査線などの君塚良一さん、出演者は木村拓哉、赤楚衛二、新垣結衣、北村匠海、白石麻衣、染谷翔太、そして1話ゲストが市原隼人、内田理央ということで、相当な豪華なキャストが揃ってますよね。まずもうその時点で運を言わさず見ちゃいますけどね。木村拓哉さん演じる風間公親が刑事指導官として新人刑事の教育にあたる風間道場、キャリアの浅い若手刑事が風間とバディを組んで刑事としてのスキルを学んでいく場だ。彼らは風間と共に殺人事件の現場に臨場し、事件捜査の基本を試され、ただ叩き込まれていく。しかし風間によって刑事失格の烙印をされ、自らの無力さを感じることになる。誰よりも早く真相にたどり着いている風間は、あえて彼らに自分で考えてみろと促すことによって事件を解決に導くのだった。そして同時に彼らの抱える秘密やトラブルをも時に冷徹なまでの観察眼で見抜いていくということで、まあなんかこの解説だけでまあドラマが見えるような感じはしますけどね。まあ展開に予測がつきつつも、この豪華キャストとキムタクとの絡みはやっぱり見どころだと思うので、見ちゃうと思いますね、毎回。まあただ感想動画はね、こういったものはちょっと出しにくいと思うので出さないと思うんですけれども、まあ絶対見るということで。続いては月曜10時、4月17日スタート、関西テレビ合理的にありえない探偵上水流涼子の解明ということで、これも天海祐希さんと松下洸平さんということで、まあもう見るしかないっていう布陣ですよね。脚本は相棒、監察医朝顔、箱詰めなどの根本のんじさんということで、面白くないわけがないですよね。この天海祐希さん演じる上水流涼子は高い知性と美貌を併せ持つ探偵。かつては凄腕の弁護士として多くの事件を担当していたが、ある傷害事件をきっかけに弁護士資格を剥奪されてしまった。その後、探偵業へと転身。依頼料だけで200万円という破格のギャラ。その分法律や常識を無視し、超大胆に事件を解決すると。そんな涼子とバディを組むのが偶然の出会いから上水流エージェンシーで働くことになった IQ140 の頭脳明晰な青年、松下洸平さん演じる木山信彦。二人は社会にあふれる不条理な敵にありえない手段で挑んでいくっていうことで、まあこれだけ読んでるとかなりドクター X 味がある感じではありますよね。まあこれもなんか想像がつくっていう点では、意外性はないかなという気はしますけれども、やっぱり天海祐希と松下洸平ということで見るしかないでしょうっていう感じですよね。しかもこの二人すごく相性が良さそうですよね。なのでこれもまあ期待しましょう。続いて火曜日9時、4月18日スタート、テレビ朝日アンノウン。高畑充希と田中圭ダブル主演のラブサスペンス。秘密を抱えた二人の周りで事件が勃発。まあこれ星降る夜に脳波くですよね。脚本は徳尾浩二さんということで、おっさんずラブとか、まあ私の家政婦渚さんで実績のある方なんですけれども、まあこれはもうおっさんずラブチームのラブサスペンスということで、もう期待しかないですね。お互いに重大な秘密を抱えた二人の愛し合うラブストーリーに、予測不能な連続殺人事件が絡み合う完全オリジナルのラブサスペンス。高畑充希と田中圭がダブル主演を務め、脚本を徳尾浩二、監督を
おっさんずラブの制作陣が集結する、週刊誌のエース記者でありながら実はその正体は吸血鬼という闇原心を高畑充希、交番勤務の警察官ながら重い秘密を抱える心の恋人浅田虎松を田中圭が演じる、二人の関係を引き裂くような存在になる週刊誌のカメラマンで心の相棒香美圭介に町田啓太、心の両親である吸血鬼夫婦の闇原海蔵と伊織に吉田光太郎と麻生久美子が扮するって、もうこれ濃すぎる役者揃いですしね、まあラブサスペンスということだし、吸血鬼、まあまたねファンタジーとのバランスがどうなるかっていう感じではありますが、まあコメディ味も相当ある感じはしますしね、まあそこは脚本の徳尾さんを信じましょうということで、まあこれも必見のドラマなんではないでしょうか。そして火曜10時、4月18日スタートは TBS で王様に捧ぐ薬指ということで、まあこちらは漫画原作ですね。橋本環奈がド貧乏シンデレラにツンデレ御曹司山田涼介との打算だらけの結婚ということで、まあ脚本は倉光靖子さん、これ PICU 脚本家の方なんですけれども、まあなんかね、この二人見てると、まあ橋本環奈さんプラスイケメンジャニーズということで、まあ相当かぐや様は告らせた意味はありますよね。結婚式場の新人ウェディングプランナー畑彩香は4人の弟と妹がいる大家族の長女、経済的な苦労はあるが家族を何よりも大切にする彩香にある日転機が訪れる。大企業の後継者でラ・ブランシュの社長山田涼介さん演じる新田東郷に結婚してほしいとプロポーズをされたのだ。誰もが認める絶世の美女だが外見ばかり見る男性に嫌気がさし、恋愛はほとんどしたことない強気な性格の彩香と、従業員から王様と呼ばれこれまで女性に困ったことがないが本当の恋はしたことがない東郷、二人はメリットだらけで結婚を選び打算だらけの結婚生活をスタートさせると。なんかこれもまあちょっと最後が想像できるような感じですけど、まあ漫画原作ということなんでね、まあ内容は面白いんでしょうけれどもね、まあこれもね脚本次第かなっていう気はしますね。そして山田涼介さんのこう出方次第というか、まあ山田涼介さんにかかってるかなという気はしますね。まあこれも当然見ましょう。続いてはこちら深夜ドラマ枠ではあるんですけれども、火曜11時4月18日スタート、カンテレのホスト相続しちゃいましたということで、4月から新たにスタートする30分の新設連続ドラマ枠の第一作ということで、まあ、突然歌舞伎町のホストクラブを相続することになった主人公が一癖も二癖もあるイケメンホストたちとともに潰れかけの店を立て直しながら自身の人生もアップデートさせていく、民放連ドラ初主演の桜井由紀が叔父の遺言で、突然ホストクラブのオーナーとなる本橋久美子を演じると、久美子を取り巻くホスト役で三浦翔平、ファンタスティックスの八木雄星、宮世劉備、発想力豊かで奔放だがいつしか偏見や常識に凝り固まっていた久美子が非常識で個性豊かなホストたちと出会うことで生き方を変えていくということで、これもですね脚本次第ではすごく面白いんじゃないかなと思ったんでちょっと取り上げてみたのと、やっぱり安定の桜木由紀さんと三浦翔平さんが出てるっていうこと、あとはイケメン人ですよね、なんといってもっていうことで、まあこれもね一応押さえておこうかなということでチェックしました。次は水曜10時4月12日スタート、日テレそれってパクリじゃないですか。まあこれはリバーサルオーケストラの後番組になりますね。芳根京子さんと重岡大毅さんが特許を取り戻すために奮闘する知的財産エンターテイメントということで、まあこれだけ聞くとなんかね面白いのかなと思いますけどね。まあ脚本が牛尾健太郎さん、まあ半沢直樹、ブラックペアン、下町ロケットなどね名作を手掛けた方ということで、さらに小説原作ということで、まあ著作権とか商標権とかその辺に関してのお話ですね。ある出来事がきっかけで開発部から知的財産部に異動になった飲料メーカー社員、芳根京子さん演じる藤崎亜紀が仲間の作り出した汗と涙の結晶を守るために奮闘するオフィスエンターテイメントということでね、まあこれはこの原作を脚本の牛尾さんがどう料理するかで、まあ面白いかそうじゃないかっていうことになるんじゃないかと思うんですけれどもね。まあジャニーズ WEST の重岡大毅さんの演技は多分初めて見ると思うので、ここは注目したいところですね。
そして同じく水曜10時、4月12日スタートのフジテレビ私のお嫁くんということで、春さんと高橋杉真宙さんが初共演ということで、ズボラ女子が家事力最強の男子と織りなす新感覚ラブコメディということで、まあ、これスタンドアップスタートの枠になるんですけれども、まあ、初回が15分拡大だったり、まあ、ヒコロヒーさんとか竹財輝之助さん、古川雄太さんとかがねキャスティングされているので、まあ、こちらも注目したいところですけれどもね、まあ、これも漫画原作ということで、まあ、基本的なねお話は間違いないかと思うんですけれども、まあ、小説とかね漫画の原作、まあ、お話はね、まあ、間違いないんですけれども、本当に脚本次第だなっていう風にねつくづく思うので、まあ、これもね、どうなるかっていうのがね、この脚本の橋本奈津さんという方はちょっと未知数なので、どうなるんでしょうかね。まあ、ちょっとキャラ設定的には、1月期にやった今夜すき焼きだよに似てるところはありますけれどもね、まあ、とりあえずは、初回を楽しみに、見たいと思います。続いては深夜ドラマになるんですけれども、水曜0時30分、4月12日スタート、テレビ東京の隣の男はよく食べるということで、倉科カナと菊池風磨ダブル主演ということで、料理上手な年上女性と肉食年下男子のラブストーリーということで、もうなんか菊池風磨さん演じるイケメン男子が、まあ、リアルにいっぱい食べる肉食系ということで、まあとりあえずはそれが見たいがために、見ちゃうかなという気はしますね。南春子による同名コミックが原作の、長年恋から遠ざかっていた料理上手な独身女子の手料理をきっかけに始まる肉食年下イケメン男子とのピュアで不器用なラブストーリー。35歳で彼氏ない歴約10年の女性、大河内真紀を倉科カナが、真紀の前に突然現れた隣の部屋に住む年下イケメン男子本宮壮太を菊池風磨が演じる、真紀の同期で良き理解者町田桜役を山田真帆、真紀の憧れる上司篠原和義役を高橋光臣、かつて壮太が働いていた会社の上司で憧れの女性神野沙織役を市川由衣が務め、塚本隆、佐々木舞香、近藤久美子らがゲスト出演するということですね。まあ、こちらも注目しましょう。続いては木曜9時、4月13日スタート、テレビ朝日の刑事と検事時々判事、オールドルーキーや容疑者 X の検診ヒーローなどの脚本を手掛けた福田康さんが脚本ということで、まあ、警視庁アウトサイダーの枠ですよね。作品的には間違いなさそうな感じではありますよね。2020年の刑事と検事所轄と知見の24時で演じた元体育教師の異色刑事中井戸豪太に再び桐谷健太さんが息を吹き込むということで、桐谷と同じく比嘉愛未、磯村優斗も続投ということで、まあ刑事ものですよね。まあ刑事と検事なんですよね、タイトル通り。あとは中村杏さんとか吉瀬美智子さんあたりもキャスティングされていますので、まあこちらもテレビ朝日今期の一押しだと思いますので押さえていきましょうかね。そして木曜10時、4月13日スタート、フジテレビのあなたがしてくれなくても、なお主演で、こちらも漫画原作ですね。やっぱり漫画原作今期も多いですよね。夫婦のセックスレスに切り込む禁断の恋愛ドラマということで、もう主題歌と挿入歌はビーズの稲葉さんで決まってるんですよね。まあ、このあたりもフジテレビのね一押しというか力の入りようが伺えますよね。でやっぱりキャストがね豪華なんですよね。奈緒さんに、まあ、岩田貴則さん、ガンちゃんですよね。あとは田中みな実さん、永山瑛太さんということで、もうこれは間違いのない夫人ですよね。連続ドラマ初主演の奈緒がセックスレスに悩む妻を演じ、結婚5年目で仲はいいがセックスレス歴2年の夫婦役で、永山瑛太と連ドラ初共演ということで、ガンちゃんと田中みな実がキャリアウーマンの妻、それを支える献身的な夫に扮するということで、旗から見れば幸せそうな2組の夫婦だが、抑え込んでいた本音が溢れ出した時、夫婦の均衡は瞬く間に崩れ、4人の関係は複雑にもつれていくことに。ということでね、まあこの写真を見ただけでね、まあ展開はまあ想像つく感じなんですけどね。
西谷博監督をはじめ昼顔の制作スタッフが9年ぶりに同枠に集結するということで、まあ、同じ2組のカップルということで、瑛太さんが出てた最高の離婚とかはね、ああいう系だとねすごく面白かったんですけどね。まあどうでしょうね、まあ昼顔はまあ恋愛要素があったからまだ不倫でも見ていられましたけどね、まあ、これはどうなんでしょうかね。まあセックスレスっていうだけで、まあ、どんな風にドラマティックにさせるのかなっていうのが、まあ、注目は当然しますし1話は見るんですけどね、まあ、正直これも脚本次第じゃないでしょうかね。まあ、共感を得られる層がどれだけいるかっていうのにもかかってくると思うんですけれどもね。とはいえこの4人の役者さんが魅力的すぎるので、まあ、絶対見ちゃいますねこれは。そして金曜10時4月21日スタート TBS のペンディングトレイン、1両の車両が荒廃した未来へ、山田裕貴主演で描くヒューマンエンターテインメントっていうことで、まあ、こちらは本当に数少ない完全オリジナルなんですよね。まあ、今期の100万回言えばよかったの枠なんですけれども、まあ、まずはこちらも出演者がまず豪華ですよね。ゴールデンプライム帯連ドラ初主演の山田裕貴さんはじめ、旬の男赤楚衛二さん、そして上白石萌歌さんですね。で脚本は、恋は続くよどこまでもとか、まあ、聞かざる恋には理由があってとかなど実績のある脚本を手掛けた金子ありささんなんですよね。なので、まあ、ここも信頼できるかなっていうのと、あとは何といってもですね、主題歌がもうヒゲダンということで決定してるんですよね。まあ、そこがもうヒゲダン使ってる時代でも力の入れようが違うっていう風にね、もう思ってしまいますけどね。で、まあ、あらすじとしては、突如未来の荒廃した世界にワープしてしまった電車に乗り合わせた乗客たちが、極限化を生き元の世界に戻ろうとする姿を描くオリジナルヒューマンエンターテインメントということで、まあ、これはですね本当にどうなるかっていうところですね。なんかすごい難しいですよねこのあらすじね。いいかちょっと残念かっていうのは本当に分かれるところだと思うんですけどね。いやちょっと脚本金子ありささんに期待しましょうかね。まあもうすでに短い予告が公開されているんですけれども、まあそれ見る限りではまだね何とも判断できない感じではあるんですけどね。まあでも何といってもね、山田裕貴さんがカリスマ美容師っていうことでね、まあ髪もこう金髪になっていて、まあ見た目がそもそもかっこいいんですよね。そして山田裕貴さんと赤楚衛二さんのこの組み合わせっていうのももう最高だと思うんですよね。なので、ここら辺にまず注目したいのと、あとは今決定しているキャスト陣も結構豪華なんですよね。なにわ男子の藤原くんなんかも決まってますし、あとは、まあ、杉本哲太さんだとか、まあ、松雪泰子さんとか、そのあたりもきちっと締めるキャスト陣になってますもんね。なので、まあ、あとね、なんといってもオリジナルということなので、期待はしていますね、一番ね。まあ1話次第ですね。1話見てどうなるかっていうことで、まあ感想動画を私が出さなければ、そうでもなかったんだなって思っていただければと思います。もうねいい作品であることを願う限りなんですけどね。そして金曜11時15分4月21日スタートテレビ朝日の波を聞いてくれ、まあこれも深夜ドラマなんですけれども、まずこの小芝風花離れした小芝風花さんのねこの写真を見て、まあね本当にどこの、まあ、韓流のアイドルなのか韓流の女優さんなのかっていう風にね思ったぐらい結構豹変してますよね。まずここにちょっと注目したんですよね。まあこの方もねすごく演技派じゃないですか。なのでまず期待できるんじゃないかっていうことと、あと脚本が古谷和直さんっていうことで、まあ、ライアーゲーム、ガリレオ、ウロボロスとか、まあ、そのあたりも手掛けられた方ですし、まあ、なんといってもね、北村一輝さんが出てるだけで、まあ、私的にはね、こう見るモチベーションが高いんですけどね。で、こちらもまあ、漫画原作ということで、お話自体は面白そうだっていうのもありますしね。まあ、ちょっと奇想天外な感じのあるあらすじが書いてありますので、まあ、そこら辺も、どうなるかですね。まあ、ちょっと面白そうな気がしますので、これも注目してみたいドラマです。そして土曜10時4月22日スタート日本テレビドクターチョコレートですね。
これは、秋元康さん原作というところで注目ですよね。脚本はブラッディマンデーやガンツシリーズの渡辺裕介さん、元医者の坂口健太郎と10歳の天才外科医が繰り広げる医療エンターテインメントということで、まあ、坂口健太郎さんとこの女の子、城山ノアちゃん、あとは西野七瀬さんのキャスティングも決まってますね。ということで、まあ、こちらも4月期の数少ないオリジナル作品となるんですけれども、まあ、秋元康さんはあれですよね、西野七瀬さんすごい好きですよね、絶対ね。で、怒涛の展開が癖になるノンストップドクターエンターテインメントっていうキャッチフレーズがあるんですけど、すごいですよね。これ全然こう、まあ、想像のつかない感じではあるんですけれども、10歳の天才外科医であるドクターチョコレートこと寺島結衣の代理人ティーチャーこと野田哲也を坂口健太郎さんが演じるっていうことで、このまあ女の子が10歳の天才外科医っていうことなんですね。まあすごくそのあたりがね、まあぶっ飛んでますけど、まあ、この子は東方シンデレラのグランプリに選ばれたということで、まあすごく可愛い子なんですけれども、ティーチャーの利き腕とユイの両親を奪った2年前の事件の情報を集めるため、6人の医療仲間チョコレートカンパニーとともに闇の世界で違法な医療行為を始めるということで、まあ、1億円とチョコレートを要求するみたいなねことが書いてあったんで、まあ、これもね、ドクター X 見とかゲットレディ見は多少ありますよね。まあ、ただね、秋元康さんということなんで、ちょっとサスペンス味も入れてくるんでしょうかね。どうなんでしょうか。まあ、ともかくコンセプトが斬新なので、まあ、これは抑えたいドラマですね。そして日曜劇場、日曜9時、4月23日スタートの TBS ラストマン、全盲の捜査官ということで、FBI 捜査官福山雅治と孤高の刑事大泉洋がバディを組み難事件に挑むということで、その一文だけでもうね、日曜劇場味がすごいですよね。まあそして脚本は黒岩つとむさん、グランメゾン東京、マイファミリー、キングダムなどを手掛けられた方ですよね。そして役者陣は、まあ、福山雅治さん、大泉洋さん、寺尾明さん、吉田羊さんということで、この福山雅治さんと大泉洋さんは2010年の大河ドラマ龍馬伝以来芝居での共演を果たす完全オリジナルの痛快ミステリーということで、まあ、福山さんは全盲の役を演じられるんですよね。なのでその FBI 特別捜査官の南博美のアテンドを命じられた警察官僚一家のキャリアながら現場にこだわり並々ならぬ正義感を持つ警視庁人材交流企画室の室長護道心太朗を大泉さんが演じるということで、まあ、この二人がバディを組んで難事件に挑んでいくということなんですよね。まあ、このデコボココンビの軽妙なやりとりを紡ぐということで、まあ、これは間違いなくおじさんの必見ドラマですよね。まあ、この二人のバディはもう間違いないっていうことでね。続いては日曜10時半、4月9日スタート、日テレのだが情熱はあるということで、まあ、こちらはブラッシュアップライフの枠になりますよね。キンプリの高橋くんとストーンズの森本くんがダブル主演ということなんですよね。で、お笑いコンビオードリーの若林さんと南海キャンディーズの山里さんの半生を連続ドラマ化ということで、これ実話なんですね。私この二人がコンビっていうかなんか組んでたのって知らなかったんですけどね。そうなんですかね。極度に人見知りで超ネガティブな若林と被害妄想と嫉妬に狂う山里が負の感情を燃料に必死にもがき、ダメで冴えない人生から大逆転していく笑いと涙の青春サバイバルを描くということで、まあね、このイケメンの二人がね、どんだけ、若林さんとね、山里さんにこう近づけるのかっていうのがこれ一つね、見どころなんじゃないかと思うんですよね。まあ最近はね、ほんとね、ジャニーズの方とはいえね、本当に上手い方が多いのでね、これもちょっと注目したいドラマですね。そして最後に日曜10時、4月30日スタート、 ABC テレビの日曜の夜ぐらいはということで、ビーチボーイズ、チラさん、虹色カルテなどで
有名な岡田義和さんが脚本で、清野菜名さんと初タッグということで、まあ、ABC テレビが日曜夜に全国ネット連ドラ枠を新設したということで、その皮切りになるドラマなんですよね。なので、どうだろう、注目度は今のところそんなに高くないかもしれないですけど、私的にはちょっとねこれも見ていきたいなと思うドラマですね。離れた場所に住み、お互いの存在も知らない3人の女性が、あるラジオ番組をきっかけに運命な出会いを果たし、戸惑いながらも心を通わせていく姿をハートフルに描くということで、清野菜名さん、そして、日本アカデミー賞でね、賞も受賞していた岸井ゆきのさん、あとはめるるですね、この3人がメインキャストになるっていうことでね、まあ、ちょっとこういう系統もね4月期ないので新鮮かなとは思いますよね。まずは1話を見てみたいところです。ということで、私的な4月期の注目作品はこの2つ、 TBS のペンディングトレインとテレ朝のアンノーン、まあ、3つにしようかと思ったんですけどね、3つ目がねちょっと決められなかったので、まあ、とりあえず感想動画を出すドラマについては、まあ、全部1話見てからっていう感じですね。まあ、今回も漫画原作小説原作が圧倒的に多めですが、まあ、ともかくね脚本と演出次第なんですよね。なので原作が面白いからといってドラマもそうかといえば、まあそうでもなかったり、まあ、ペンディングトレインはね、まあ、まだ未知ではありますが、ともかく山田裕貴くんと、まあ、金子ありささんの脚本に期待したいところです。そしてアンノウンは、まあ、面白そうな予感しかしないので、まあ、感想動画は出す気満々なんですけれどもね、今のところ。さあ皆さんの注目ドラマはどれですか？私はとりあえず1話は偏見なしに全部見ようと思っています。面白いドラマがたくさんあるといいですね。ということで、2023年4月期ドラマ何見る会議でした。他にもドラマ映画などの感想動画も出していますので、興味ある方は概要欄からご覧ください。引き続き見てみたいと思ってくださった方は、ぜひチャンネル登録もお願いします。そしてシニアチャンネルの方では、健康やお金、暮らし方など少しでも老後不安をなくす情報も発信していますので、50歳以上の方はぜひ遊びに来てくださいね。それでは最後までご覧いただきありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。以上、今何でした。